秋田発国連認定の SBT でちょっと長めにね長かった響きましたね長かったねちょっとわーって言ったね SBT ってガーって言ったね出ましたねはいいやこれ一体何でしょうかと思っていましたらですね、はい、来ていただいたゲストはなんとあの第2第4火曜こちらアルベで開催の秋田雄一マーケットでもうもはやおなじみ、はい、レジェンド平野さんが来ていただきましたよろしくお願いしますよろしくお願いしますですが3月ご出演いただいたの環境事業促進アドバイザー、はいとしてのご出演で今日も来ていただきました、はい、そして今日はなんともう一方、はい、ビッグなビッグな、サプライズゲストがサプライズゲストということで、はい、私が今日主役じゃないんですよ僕はもうずっと今日も平野さんが来るんでって話してたんで、はい、今日の今日まで聞いてませんでしたからですよね、はい、今日の主役は、観光総裁でおなじみの、はい、エールの社長真鍋さん、はい、お連れしました、はい、どうもよろしくお願いします。今日のテーマは鍋ちゃん。鍋ちゃんです。今日のテーマです。あ、今日のテーマ。テーマなの今日のテーマです。SBT イコール真鍋なんですね。SB そうだ。秋田初ですね。あ、なるほど。そこがキーワードなんですね。ですね聞いていきたい。なるほど。まあ、広瀬さん前回のご出演が3月の24日、はいはい、でその際の様子はあの椎名ちゃんの YouTube で、そうですね、あのご覧いただけるんですけれども、はい、今回のこのテーマは国連認定の SBT、はい、まあ今日も多分難しい感じ、ちょっとちょっとハードルちょっと上がってきて、ね、なんですよね。鹿野寺さん。はい。カーボンニュートラル、はい、私のシーズン1見てないんですよ。あ、実は拝見しましてあ、見てるんです。今日これに備えて24みたいな言い方してあのちょっとあの平野のシーズン1ね予習ちょっとだけしてきました、はい、カーボンニュートラル、はい、ありがとうございます。キャミさん、はい、覚えてますか、カーボンニュートラル。カーボンニュートラルですよね、はい、カーボンニュートラルシーズン1のシーズン1の、はい、平野24の、はい、そう平野24なんかこうプラマイゼロみたいな、はい、要はあのプラマイゼロ酸素出すよ、二酸化炭素吸収するよ、はいはい、でプラマイゼロみたいな、はい、なんかそんな感じが、そうですね、カーボンニュートラル、はい、思いっきり理科ですよね、うんうん、理科の勉強ですね、はい、はい、その通りです、うん、で大丈夫でしたか、微妙にニュアンスとして微妙に微妙に微妙に正しく言うと、はい、我々が生活するにあたって CO2 発生しています、はい、で CO2 が発生していくと酸素が必要な我々はちょっと大変ですよね、うん、なので CO2 を吸収する側、はい、CO2 が発生と CO2 を吸収する側がプラスマイナスゼロであること、はい、がカーボンニュートラルっていうことですね。それがカーボンニュートラル、まあ、人口が減少するに比例させてちゃんと要はその植林といいますか、こう木も要はその二酸化炭素を吸収してくれる方々もどうレベルでこう増やしていかないといけませんよという、はい、でここでゼロにしましょ う, と, そうところが今じゃあゼロですかというとそのバランスが崩れてる、崩れてるので温暖化が始まる、寒い暑い南極の氷が溶けるなどなど、そういうふうなバランスが崩れた状態であることが今大問題、世界的な問題になっています、はい、思い出しました。前回までのおさらい、おさらいでしたよね、はい、で、それに対して、はい、私すごいニュース見つけちゃったんです、はい、どんなニュースですか。今プラスマイナス崩れてるって言いましたよね、はい、崩れてるっていうことは CO2 を削減するか吸収するかのどっちかということでニューヨークの発表がありまして、はいはい、新聞なんですけども、はい、あのニューヨークが2060年までにガステーブル禁止、使用禁止法令を実施するそうです、まあまあ、本当各家庭には必ず あるであろうあのガスコンロ、ガスコンロあれが使えない、使えない2060年には施行する法律により、へ、使えなくなっちゃうんですか。使えなくなっちゃう。あ、もうじゃあ全部オール電化、オール電化、電気だけで、電気だけ、わお、これどう、日本はちょっとできないと思うんですけど、アメリカはそこまでやっちゃうという、すごいですね、本気度が。法律の導入は2026年から可能性が、2060年から、で2060年までには
ガスコンロを全部廃止。廃止、新築物件ですね。ああ、なるほど。ということになってます。なるほど、はい、かなり本気ですね。本気ですよね。海外は、はい、もう海外は本気です。で今回は、まあ、ちょっとその、はい、あの先ほどお話ししたカーボンニュートラルに続いてまたちょっとハードルが上がるというお話をしてましたけれども。上がっちゃうんですよ。ついてきてくださいね。頑張ります。これ揃ってます。それは自信がない頑張りますんですかね。頑張ります。はい、分かりました、はいはい、ではですね、はい、今回の SBT 国連の、CDP 国連主導の CDP という団体がありまして、はい、そこに対して、CO2 の可視化、うん、今画面でいうと紫の部分ですね、はい、可視化、国際基準で計算をします、はい、出します。 CO2 の量、それを削減をするために報告をして削減をこのくらいしますよっていうのが、国連に報告することが、認定されると SBT 認定企業としてなるんですね、うん、なるほど、はい、可視化報告削減っていうのが SBT。 そうです、うん、で最後の あった青い部分っていうのが、はい、カーボンニュートラルといって、これはちょっと今回は、うんうん、お話はしないので、はいはい、また次回チャンス、はい。まあ、この辺りまではなんか前回もちょっと触れてたと思うんですけれども、ね、はい、なんかだんだんやっぱちょっと難しいですね、うん、で、まあ、今回はその SBT, SBT なんですけども、じゃあこの実際 SBT っていうのは何なんでしょうか。はい、SBT とは SBT って略字なんですね、はい、サイエンスベースでターゲットっていう言葉の頭文字を取って SBT です。サイエンスベースターゲット。でこれを日本語で訳しますと、科学的根拠に基づいて、目標と基づく目標というのが SBT の略字の日本語バージョンになります、はい、でこれをですね CDP、国連筆頭の団体に SBT の排出量を先ほど言った提出する、その報告して報告するんですけども、問題は報告の仕方が国際基準じゃないかと。なるほど、うん、ある程度じゃなくて国際基準で GHG プロトコルっていうんですけども、それで計算をしてこの量を決めていくという状態ですね。 GHG プロトコル、はい、うん、あんまりそこは考えないです。考えてしまうとまたそこも長くなる。横文字多くてちょっと今キョトンとしちゃいました。それ流してください。はい、わかりました。国際基準だってことを覚えて、国際基準だということですね、うん、はい、でそれをですね、行って認定を受けるじゃないですか、はい、受けた企業は世界、でも最も権威がある企業として認められる。うーん、これすごくないですか。世界的に権威がある企業、国連さんに認められたんですね。そうです。で認定されて、しかも認定でお墨付き。お墨付き。すごい。そう。すごいことです。それが今回のこの話題のちょっと本筋にも入ってきてますね、今ね。可視化をする国連基準で、はい、で、その数値を出して報告して削減をいついつまでやりますよ、2030年って決まってますけども、やりますよっていうのを国連に、あ、それを認定しますよって言われた企業が素晴らしいところですね。秋田にあるんです、その会社が。でここまではちょっとその、まあ、前回のお話も含めて、うん、その SBT とか今お話もちょっと平野さんのから簡単にちょっとご説明していただきましたけれども、今日のこの大テーマでもあります秋田発っていうのは、秋田発ね、すごいですよ ね。でも業界でも日本初、はい、業界でも日本初、その中小企業版の中小企業版って書いてるじゃないですか、はい、大企業版っていうのは実は SBT って昔から発足されてて、はい、2015年からスタートしてて、上場企業ももう絶対です、うん、で、大企業もやってます、うん、中小企業版は2年前から始まってるんですよ。まだ始まったばっかりです。最近なんです、ね、それが秋田発で、ちょっと先ありましたけども業界で日本初っていう企業さんがいらっしゃる、いらっしゃる、いらっしゃる、どちらにいらっしゃるんでしょうか。多分目に見えるところにいると思いますけどね。
いないですね。いないですか。見当たらない。こちらその方。こちらとかって。はい。日本初でかつ秋田初なんですよね。秋田初です。すごい。すごすぎませんか。すごいですよ。だから私より主役は違うって。収穫地今日の主役。なるほど、シーズン2に入ったわけですね。はい、シーズン2は私。あ、シーズン2は。そこ譲れない。ややこしいな。わかんないや。わかんなくなってきちゃった。シーズン2のゲストがすごい。シーズン2のゲストなんですね。はい、確か今日私ゲストの話なんですけど、ゲストのゲストです。ゲストのゲスト。はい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 。ということで、はい、長くなりますけど大テーマの真鍋さん、はい、ご紹介しますね。はい。はい、なんとこの国連のホームページにもその、あ、そうですね。あ、それちょっと説明してませんね。はい、あ、いきなりそこ行っちゃいましたね。はい、これ国連のホームページ、見えますか？僕の画面からですね、ちょっと字がちゃっこすぎて、ちょっと字が見えないんですけれども、この右側今赤丸の部分ですよね。そうですね。うん、ALIアイル、アイル、アイレ、エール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 、カンパニー、アジアって書いてますよね。はい、ジャパン、アジアって書いてます、ね。ジャパン、国連だから英語で書いてるんですけど、日本語でないんですよ。はい、エールです。エールさん、エールさん。そのホームページに真鍋さんの会社のお名前が、はい、載ってます。国連のホームページに秋田のこの企業さんの名前が掲載されてるんですか。すごい。ありがとうございます。すごすぎませんか？なんか言葉が出ませんね、はい、シンプルに規模が大きすぎてちょっとあれですけど、そうですね、うん、世界から認められてるところですからね。すごい、はい、そんな企業さんが秋田から世界初、日本初で。改めてご紹介していただいてもよろしいですか？はい、改めて先にちょっと先走って、はい、紹介してしまいましたけども、うん、自己紹介いきますか。はい、エールさんです。冠婚葬祭エールの、代表の真鍋と申します。よろしくお願いします。改めましてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あだ名は鍋ちゃんです。鍋ちゃん、はい、鍋ちゃん、知る人ぞ知るの鍋ちゃんです。実はここですね。あ、お花がね、今日届いて、SBT 認定祝いということで。おー、ありがとうございます。あ、素晴らしい、はい、なんかお隣にお誕生日おめでとうございます書いてますけど、小さい文字ですけれども、はい、あさって21日は私の誕生日で、お花が届きました。ありがとうございます。重ねておめでとうございます。ありがとうございます。で、この方がもう日本初ですね。この方がじゃない、この方こそが扱いがちょっともう少し私じゃなくて会社がですね。大したもんじゃないですけど。でもかなりご苦労なさったんじゃないですか。おかげさまで、ちょっと苦労しましたね。まあ私よりも従業員が、いろいろとこのいわゆる算出基準ですね、でどのくらい CO2 を出してるか会社でね、はい、それを、計算するのにですが、毎月過去3年分の過去3年分の、まあ、電気代、あとは電気の電気料金じゃなくて何ワット使ったかという計算で、ガスは何、リットル使ったかで、うちはソニアなんで、うん、ドライアイスも使ってます。でドライアイスっていうのはもう二酸化炭素の塊なん で、 そ、 うん、でそれを、いくら使ってるかという、まずそこから始まったんで、それはちょっと大変でしたね。しかも先ほど平野さんがおっしゃった国際基準、国際基準、はい、ちょっとそれご紹介しますね、はい、エールさんの国連に出した資料ですね。はい、これ日本語バージョンです。これを英語バージョンで、国連の方に報告するんですけども、2021年が、基準年となっております。でスコープ1って言われる部分なんですけど、燃料とドライアイスで48トン年間出してるんです、はい、CO2 を、はい、で、スコープ2電気は29トン出してます、はい、で合計77トン年間エールさんでは出してるっていう状況なんですね、はい、でそれを2030年までに 42%、 あ、次の資料に行きますと、それを、2030年までに 42% 削減しますよ、2050年にはゼロにしますよという目標をですね、はい、国連にこれ報告してるんですね。
でこの資料が、国連のほかに認められて SBT 認定企業っていう。実際いつ認定受けたんですか。それこそ先月ですね、4月の25日まだ認定受けたばっかりです。あ、じゃあもしかしてメディア情報としては多分初じゃないですか。あと3つ目来ました。3つ目、うん、3つ目か、うん、日本初、秋田初、メディア初素晴らしい、すごい記念すべきいやでも決してね、先ほどね、かのちゃんの方からも聞いてましたけど、決して楽な道のりではなかったとは思うんですけれども、はい、うん、率直にお気持ちをお聞かせいただいてもいいですか。うちの会社もね、環境破壊とか、特にその棺を使うもんですから、はい、そういう意味では、少しでも、環境破壊、これからの、ね、環境保全ですね、うん、に、貢献していきたいということで、始めた、ものですから、でまさに国連から認められたということで非常に嬉しく思っております。でそもそもの話になってしまうんですけど、うん、なぜその、はい、今取り組まれたでしょうか。うん、そうですね、先ほども申し上げた通り、やっぱり環境破壊が進んでます。で地球の温暖化ですよね。で海面の上昇もありますけれども、でそういう意味では全世界規模的に、もう少しやっぱり保全していかなければ環境破壊を抑えていかなきゃならないんじゃないかという、小さい会社ですけれども、小さなことからコツコツとじゃないですけれども、小さい中小企業版の SBT ですが、こうやって皆さんでね、地球規模で、助け合いながら協力し合いながら、地球を我々がね未来のために残していきたいなと思います。そういう意味で始めました。大変だったんじゃないですか。大変でしたけれども、なんかやりがいがあるんですよね、この認定っていうのは。関わる人、広野さんもやはりなんかこう。そうですね、1年半前にですね、私がカーボンニュートラルとは、それこそ1、2と話してる内容、シーズン1、シーズン2で話してる内容、真鍋さんにお伝えしましたら、はい、すぐやると、はい、おー、実行力で SBT のお話をしたのが昨年の9月ですから、はい、10月から即ですね。そうですね、動き出して、秋田でも本当話を即動いていただいて、ね、うん、実際その自分の会社でどのくらい炭素を出しているのかってすごく興味があったんですよ。ああ、なるほど。こうやって数値がいわゆる、ね、77.7 トンっていう数字が、ね、はっきり分かったわけですから、年間出してる、実際に可視化したわけですね。そう、可視化ですよね。そこにすごく興味があったものですから。先ほどからQR コード出てますけど、こちらの方に詳しくは掲載されているそうですので、はい、ちょっとお時間ある方、また YouTube などで後追いでぜひこちらの方で見ていただいてもいいかと思います。で真鍋さん、モンゴルから感謝状も届いているということなんですけれども、はい、こちらですね、写真に出てますね。すごいたくさん、先ほどもその棺を使ってますので、棺は木製品ですよね。でということは森林破壊をしてるわけですよ、木を大量に使うわけですから、はい、という意味で、モンゴルの方に植林をしていただきたいということで、寄付をして、でモンゴルの砂漠ですよね、地帯に少しずつでも植林を、緑を増やして、で酸素を、出してもらうと、ということで毎年寄付をして、感謝状をモンゴルの政府の方から、モンゴル国の方からですね、いただいております。モンゴルの環境省、そうですよね、から、はい、そうです。すごくないですか。今どれくらいこう植えられたとかっていう数まではさすがにわからない、ちょっとわからないですね、そこまでは。すごいですね、すごい。今回このエールさん、はい、その SBT 認定受けられて、でその、SBT 認定を受けられたきっかけというのが、そもそものこの平野さんが取り組まれているこの環境事業促進アドバイザーという活動の中でお話をされて、で共感されてという、このタッグ最強じゃないですか。はい、初が好きだという、はい、でもそこにこだわるのって大事ですよね、はい、すごい素晴らしいですね。今回シーズン1がカーボンニュートラル、そう、でシーズン2、今日が SBT、 シーズン3あります。あるんですか
何ですか？シーズン3、はい、あの本当のゼロ、カーボンニュートラル、はい、そのゴールドなんですね。はい、あ、もうじゃあ最終章ですか？最終章です、ね。続はない。続はない。ない。もうその次がない。完結です。あ、完結。うん、あら、まあそれでもまあちょっと振り返りもしながら、ね、ではカーボンニュートラルとは、うん、と SBT とはというのをね、はい、ちょっとお話をしていただきながら、ぜひぜひ、まあ今私たち自身もね、やっぱりこう心がけていかなければならないこの環境問題、やっぱ自分たちでもそのまあ昨年のあの話になると、やっぱゲリラ豪雨であるとかっていうのは、多分ああいったのもやっぱ温暖化が一因としてねあるわけですから、自分たちも心がけていかなければならない。先ほどあの真鍋さんもおっしゃったように、小さいかもしれないですけど、心がけて一つ一つ何かこう積み重ねていかなければならないとも思うので、ただやっぱり自分たちのみならず、その企業、中小企業、大企業の方々も取り組み始めて、そして秋田ではこのエールさんが第一人者で先駆けて頑張っていきます、はい。まあ、第2、第3 の、ね、このエールさんのような企業さんが、ね、増えていっていただきたいですね、うん。はい、それもやっぱり平野さんの、まずは CNN さんからじゃないですかね。あ、なるほど。でこちら今画面に出ているのがエールさんのホームページですね。素晴らしいですね。今後パンフレットに載るやつですね。そうですね、パンフレットに載ります。ちなみにちょっと今度の月曜日、はい、秋田県のカーボンゼロ宣言の了承されます。秋田県の県の方が、うん、そうです。すごい、初もういくつ柏で打っても足らないですよ、本当に。素晴らしいですね。それは平野さんも一緒ですからね。あ、私もです。そうですね、数通して、どうですか、聞いてみて。すごいですね、こんなに秋田初で、さらには日本初で、うん、メディア初で。そんな、ね、記念すべき日に、ね、記念すべき方々、第一人者の方々にお会いできてすごく嬉しいですし、一人一人がね、心がけていくことが何よりも大事なんだなって思いました。一人一人の積み重ねがいずれみんなの地球を助けることになる。そうですね、はい、うん、私も意識しようと思います。ぜひ、はい、あの意識して、意識して、なんか松下でもなんかできないかなってちょっと考えてみます、はいはい、ぜひ。あの前回お弁当のこともありましたからね。あ、そうですね、うんうんうん、ありましたね。ぜひシーズン3でお会いしましょう。はい。で今日お話しした内容はあのリーズンのフェイスブックからも、はい、あの見られるので、こちらのぜひあの画面出てますね、こちらの QR コードを読み込んでいただきますと、このリーズンのフェイスブックの方でもこのお話しした内容見れますので、ぜひぜひこちらの方を読み込んでご覧になってみてください。では今日この時間は秋田初、日本初、メディア初、すごい3発、素晴らしい3発、国連認定の SBT について、環境事業促進アドバイザーの平野さん、そして、冠婚葬祭でおなじみのエール株式会社の真鍋さんにお越しいただきました。平野さん、真鍋さん、ありがとうございました。ありがとうございました。